それじゃあバイオテクノロジーの一つとして遺伝子組み換え技術を学びましょうか、ね。例えば、ある患者さんは、ね、例えば成長ホルモンというホルモンを自分の体でなかなか十分量作ることができない、ね、そんな患者さんのためにできることといえば、まず一つはね、たくさんの人から成長ホルモンを少しずつ寄付してもらって、ね、その患者さんに、ね、投与する、ね、それがまず一つの方法だけど、バイオテクノロジー、遺伝子組み換え技術を使えば、もう少し簡単に素早くたくさんの成長ホルモンを患者さんに投与することができる、ね、どうするかというと、まずは人の DNA を取っていきます。人の DNA は線状ですが、でそこにはね、本来ならばその情報をもとに人の成長ホルモンが作られることとなる人の成長ホルモンの遺伝子があります。成長ホルモンの遺伝子、正常な人であれば この成長ホルモンの遺伝子の情報にある情報から成長ホルモンが作られていく。この人の成長ホルモン遺伝子を含むようにハサミで DNA を切ります。もちろん鉄のハサミで DNA を切るわけにはいかなくて、制限酵素っていう酵素を使って切ります。制限酵素で切り出す、制限酵素で切り出して、ね、ハサミで2箇所切って短い DNA 断片を作ります。一方、大腸菌に協力してもらって、大丈夫ね、大腸菌の DNA、 もちろん大腸菌は原核生物ですから核なんてなくて、ね、DNA がむき出しなんだけど、大腸菌の DNA は環状ですね、輪っか状、小さい輪っかの DNA をいくつか持っていて、それをプラスミドって言います。で、このプラスミドを1個取ってきて、一箇所、またね、同じ制限酵素で切ります。ね、丸製って言うけど、制限酵素で切ります。でね、輪ゴムをね、一箇所こう切ったらどうなるかね、わかると思うけど、線状になるよね。一箇所はみでここを切ったら、ね、線状になるでしょ。輪っかじゃなくなるよね。で、そこに、人の DNA をくっつけます。で、また輪っか状にするんですね。また輪っか状にするんですね。ここと、ここ、ここと、ここをくっつけます。こんなふうに、くっつけます。でもちろん、のりに、ね、何か何かをくっつけるのりに当たるものが必要で、ね、DNA と DNA をくっつけるのりは、DNA リガーゼって言います。DNA リガーゼでつなぐ。で、つなげたものを大腸菌に入ってあげるんですね。大腸菌に導入するんですね。入って導入すると、大腸菌はこれが自分の DNA だと思って、ね、自分の遺伝子だと思って、こっから転写翻訳して人の成長ホルモンをたくさん作ってくれるんですね。もちろん大腸菌にはそんな、つもりないんだけど、ね、自分の DNA だと思ってるから、これをここから転写翻訳して人の成長ホルモンをたくさん作ってくれる。もちろんね、大腸菌をね、栄養たっぷりの培地に入れてあげれば、ね、たくさん2匹、4匹、8匹と、ね、どんどん増えていって、たくさんやっぱり、そこから得られる人の成長ホルモンも増やす、ね、患者さんに投与できる量も増やすことができるし、人の成長ホルモンの遺伝子を研究したい研究者のために、たくさん同じ遺伝子をクローニング、同じものをたくさん作ることができる、ね。これが遺伝子組み換え技術の概要ですね。で、すごいところは、まずね、みんな疑問が分かって、疑問を持った方がいるかもしれないけど、人の DNA と大腸菌の DNA をつなぐって、そんなことができるんですかって思った人がいるかもしれないけど、できるんですね。DNA っていうのは、大腸菌であろうが、ウサギであろうが、人であろうが、植物であろうが、キノコであろうが、ね、基本構造は変わらないんですよ。
あの二重螺旋で ATCG 4つの塩基があって、ね、基本的な構造は変わらないんです。だからつなぐなんてことができるんですね。これも生命の共通性のものすごいことですね。また転写翻訳、転写翻訳っていう、ね、情報の流れ、ね、セントラルドグマなんて言ったけど、転写翻訳を介した情報の流れ、この転写翻訳のシステムが変わらない、ね、もちろん細かな違いはあるんだけど、 DNA から転写され RNA ができて、ね、RNA から、ね、翻訳でタンパク質が生じるっていう大きな流れが変わらないことから、大腸菌に人の成長ホルモンを作らせるなんてことが可能なんですね。できるんです、ね、こういうふうに、ね、生命の共通性をかなり利用した仕組み、ね、遺伝子組み換え技術です、ね、あのでこういう、ね、あの生命の共通性にもちょっとびっくりしつつ、テストに出るところはこの制限酵素 DNA リガーゼ、この2つのね、ハサミの役割をする酵素、ね、ノリの役割をする、ね、ハサミの役割をする酵素、ね、ノリの役割をする酵素ですよ、ね、このね、2つの酵素、ものすごくテストに出ますから、ね、この2つの酵素をまずしっかりマスターして、ね、あのこの大きな流れを、掴んでいただければと思います。